皆さんこんにちは。松阪市役所小杉住民課です。今回はこちらのマイナンバーカードを交付するときにお渡ししているマイナンバーカードガイドブックについてご紹介します。松阪市役所ではマイナンバーカードについてお客様にご理解を深めていただけるようオリジナルでガイドブックを作成しています。マイナンバーカードの便利な活用方法や注意点などをまとめています。マイナンバーカードの申請の際またはお受け取りの際にお渡ししています。今回はこのガイドブックを使ってマイナンバーカードのあらましについて改めて学んでいただきます。それではマイナンバーカードの使い方などについてガイドブックで確認しながらお伝えしましょう。マイナンバーカードの表面には名前、住所、顔写真、生年月日が記載されていて身分証明書としてご利用いただけます。裏面にはお客様の個人番号、マイナンバーが記されています。金色の IC チップの中には後ほど説明する電子証明書の機能が記録されています。この電子証明書の機能を使って住民票などを発行できることから紛失・盗難にあった場合はこちらのマイナンバー総合フリーダイヤルにお電話をお願いします。電話は24時間365日つながりますし、名前・住所・生年月日をオペレーターにお伝えいただくことで機能を一時停止することができます。一時停止後にカードが見つかった場合は住民票のある市区町村、現在であれば大黒田町のマックスバリューサンフラワー店内にあるマイナンバーカードセンター、松阪市役所または各地域振興局までお越しいただくことで今度は一時停止の解除ができます。一時停止はお電話、解除はマイナンバーカードセンター市役所または各地域振興局でと覚えておいてください。ただしカードを完全になくしてしまった、割ってしまった、IC チップが読み込まなくなったなどの理由から再度カードを交付したいという場合、再発行手数料が1000円かかります。ご利用の上ではページ上部の使用・保管上の注意点についてお読みいただきご注意ください。続いてマイナンバーカードと電子証明書の有効期限についてです。18歳以上のお客様については10回目の誕生日、18歳未満のお客様については5回目の誕生日で、本人確認書類、マイナンバーを示す書類として使えるカードそのものの有効期限が来ます。この有効期限についてはカード表面にも記載されています。また電子証明書は全ての年齢において5回目の誕生日で更新が必要となります。どちらも有効期限が近づくと更新の時期をお知らせするお便りが届きます。届きましたらそれぞれの更新手続きをお願いします。続いて電子証明書の使い道と暗証番号についてご説明します。まず署名用電子証明書は英語と数字を組み合わせた暗証番号です。こちらは確定申告 e-tax で利用されることが多い電子証明書です。続いて利用者証明用電子証明書は数字4桁の暗証番号です。こちらはコンビニ交付サービスを利用いただけます。コンビニ交付サービスの詳細は10ページをご覧ください。住民票の写し、印鑑登録証明書、戸籍等の証明書をご覧の時間帯で出すことができます。コンビニは全国のセブンイレブン、ローソン、ミニストップ、ファミリーマート、またイオンマックスバリューでも対応しているマルチコピー機が置いてあれば発行可能です。また健康保険証利用申し込み、マイナポイントの申し込みにも利用します。健康保険証利用はこれから利用できる医療機関が拡大されていく予定です。検診結果や医療費確認などがマイナンバーカードでスムーズに確認できるようになるといったメリットが考えられています。マイナポイントについては11ページの QR コードからマイナポイント公式ホームページにアクセスしていただくか、インターネットでマイナポイントと検索して詳細をご確認ください。対象となるのは令和5年2月末までにマイナンバーカードの申請をしてカードを受け取った方です。またポイントの申し込み期限は令和5年5月末までとなっていますのでお気をつけください。
3番目、4番目の暗証番号はお客様の名前、住所に変更があった場合、マイナンバーカード表面の水色の部分に印字するのですが、その際に本人確認として伺います。ですので、役所に転居、転出、転入届を出す際、またはお名前に変更がある場合は、必ずその手続きの際にマイナンバーカードも提出してください。なお、マイナンバーカードの申請または交付の際には、こちらのマイナンバーカード電子証明書暗証番号記載表をお渡ししています。大切に保管してください。以降のページはマイナンバーカードの便利な利用方法、よくあるご質問、各種問い合わせ先などが掲載されています。はい、ということで、今回はガイドブックを使ったマイナンバーカードの利用方法などを紹介しました。今紹介したガイドブックは松阪市ホームページマイナンバー特設サイトからダウンロードできますので、興味のある方はご確認ください。